焼津市が進めていた市内すべての小中学校体育館へのエアコン設置が完了しました。県内の市では初めての取り組みです。小川小学校体育館での完成披露式では、中野博道市長や児童らがテープカットをして設置完了を祝いました。対象は市内9つの中学校、13の小学校、合わせて22校の体育館です。総事業費は16億8700万円で、国の交付税やふるさと納税基金を活用します。